皆さんごきげんよう。4月の初めにこの YouTube スタートしました。で、随分長い時間喋ってきたような気もするんですけども、振り返ってみればまだ今まだ5月の中旬ですから1ヶ月ちょっとしかやってませんね。いろんなことをお話ししたですけれども、覚えておられますか？またメールで覚えてることなりなんなり送ってくださいね。一番最初インドの地図から始まって、アーリア民族アーリア人ですねのインド進出などの、仏教以前のインドの在り方様子を説明し、それから、仏教へと話を進めました。お釈迦様の話、それからそのお釈迦様の教え、それに基づく我々のものの考え方はどうあるべきかという話、そして、そのお釈迦様の教えに実際に従いながら暮らしている、出家者たちの出家相談の内実ですね、そういうものをみんなお話をしてきました。で、実はこの私がやってきた話の先には私一つのその終着点を見据えて話をしてまいりました。で、その最終的なその目的というのか、どこへこの話が収束するのかということなんですけども、これはもう言うまでもなく、仏教とはどういう宗教なのかということを皆さんに理解していただく、それが、終了した段階でこの話の最終目標地点への到達ということになるんですが、これを別の言い方で言いますと、仏教とは何かということを別の言い方で言いますと、仏教の定義なんですね。つまり仏教とはどういう宗教なのですかと聞かれた時に、尋ねられた時に、それはこれこれでありますというふうに明確に答えることのできる、そのような決まり規則、それは定義というんですね、そういうもの。それで今までの二十数回のお話はその仏教の定義を目指してお話をしてきたんです。で、全体がようやくまとまりました。これで、今日はその最終目標である定義にようやく入ることができるわけなんですね。それを今からご説明しましょう。仏教の定義であります。仏教の定義ね。仏教とは何ですかって聞かれた時にどう答えるかということなんですね。で、それは人によって違うでしょうと。人それぞれ仏教に対する思いは違うんだから言うこと違うでしょうと。自分の信じているその仏教的世界の教えみたいなことを口にする人はたくさんおられます。しかし多様な仏教世界、仏教って言ってもいっぱいいろんな考え方ありますからね、その多様な仏教のそれぞれから声を上げて、これが仏教です、あれが仏教ですって言ったって、そんなものはまとまらないんです。で、しかしながら実は仏教というのは一つの宗教ですから、もともとがね。つまりその仏教には万国共通の唯一無二の定義というのがちゃんとあるんです。で、日本ではあまりこれは知られていないけど、みんな知ってるけれども知らないんですね。面白いね。みんな知ってるのに知らない。みんな知ってるというのは何かというと、聖徳太子の17条の憲法の中に厚く三法を敬えっていう言葉があるんですね。で、ついでに説明までついてて、三法とは仏法僧なりという中身までちゃんと説明してくれてる。これはみんな日本史で勉強してますから、大方の人はこれ知ってるんですね。三法を敬う。三法とは仏法僧なり。ところがそれが仏教の定義だということを知っている人は非常に少ないんですね。で、この二十数回の講義の最終到達点は、仏教とは三法であるということを理解していただくための解説でありました。それでようやく三法の説明が実はこの二十数回で全部終わってるわけなんですね。従いましてここで初めて、皆さんが学んできたことはまさに、仏教の定義なんだということを結論として申し上げることができるわけですね。それで、もう一度じゃあその三法を振り返ってみます。
三法とは仏法僧なりとちゃんと聖徳太子が言ってくださってますから、もう日本人のあれですね、頭の中にちゃんと刷り込まれておりますから、今更覚える必要もないですわね。でじゃあその仏法僧とは何かということなんですね。でこれはもう皆さんは今から私が解説をする説明をすることを聞いて、それはもう知ってます、分かってますと、聞きましたと言ってくださったら嬉しいんですね。それは私が説明した甲斐があるということなんですね。それで仏とは何か。仏というのはブッダのことです。目覚めた人ですね。じゃあ誰ですか。それはお釈迦様です。でただしお釈迦様とは言っても、その王子様として生まれて育っていた時のお釈迦様とか、あるいは出家をして修行中の苦行をしている途中のお釈迦様とか、そういうお釈迦様はブッダではありません。ブッダというのは目覚めた人という意味ですから、目覚める前の人はブッダと言わないですね。目覚める前に、目覚めるために頑張っている修行中の人のことを菩薩と言います。よろしいですか。菩薩が悟ってブッダになるんですね。ですから、その王子様とか、あるいは苦行している間とか、あの間のお釈迦様を何て呼ぶかというと、まさにあの姿を菩薩と呼ぶんですね。そしてその菩薩が、菩提樹という木の下、ブダガヤですね、ブダガヤの、菩提樹の木の下にお座りになって悟りを開かれたその瞬間に、菩薩はブッダに変わるんですね。でそのブッダがその後の80歳までの人生で教えを説き広めてくださった、その教え、そのブッダが説き広めてくださった教えのことを法というんです。その次の法ですね。仏法、仏法僧の法です。したがって、仏教の定義はまずブッダという人物の存在を認め、そのブッダを信頼する、ブッダという方を尊敬し、尊崇する、そういう姿勢でいること、これが仏教であることの一つの定義になります。逆に言ったら別の言い方すると、ブッダ以外のものを一番のベースとして考える場合には仏教でなくなるということですね。それは当たり前ですね。ブッダの教えを信奉する宗教なので、これを仏教というんですからね。でそのブッダの教えを法と言いますから、これが2番目に来てるということは、ブッダが説かれたお説きになった教え、その教えを自分たちの生き方の指針とする、ブッダの教えに従って生きようとする、これが2番目の法の定義であります。で3番目が仏法僧ですね。でこれはもうくれぐれも、特にこれ聞いている、お坊さんの卵の皆さんたち、今からお坊さんになろうかという人たち、絶対に間違えないでくださいね。仏法僧の僧はお坊さんじゃありませんよ。お坊さんという意味じゃありませんよ。僧というのは、ここ何回か私がお話をしてきました律に基づいて運営されている出家者たちの組織、つまり出家僧団ですね。この組織のことを僧と言うんです。よろしいですか。これはもともとインド語でね、サンガという名前でしたね。サンガという名前のサンガという音を音写、漢字で写した時の1文字目のサンが、サンという音に対応するのがこのソなんですね。よろしいですか。だからソはこれサンガの音写語の省略形です。よろしいですね。ですからこれはお坊さんを意味しませんよ。例えば道を歩いているお坊様が一人おられると。で今の日本語ならね、これを僧が歩いているって言っても通じますけれども、実際はそういうことはないので、僧は組織の名前ですから、歩いているお坊さんを指す名前じゃない、名称じゃないんですね。じゃあ一人一人のお坊さんは何ていうかご存知ですか。一人一人のお坊様が男性の場合にはこれをビクと言います。よく聞きますね、ビク。で、女性の場合にはこれはもちろんビクニですね。ビクが歩いている、ビクニが座っておられる、
という言い方は全く正しい。僧が座っているっていうのはこれは本来的には正しくないんです。ただまあもう日本ではね、日常語として定着してますからこれは仕方がないことですけれどもね。それで、1番に戻りましてこの仏についてちょっと補足説明をしておきます。仏というブッダというのはもともとの古いインド語仏教が出来たての頃の仏教のね一番最初の頃はブッダというのはお釈迦様だけではなくて、悟りを開いた立派な僧侶いわゆるお坊さんたちは、ブッダと呼ばれていた時期もあるんですが次第に仏教の中ではブッダといえばこれはお釈迦様を指すというふうに意味が定着していくわけなんですね。でじゃあブッダというのはお釈迦様だけなんですか、他の人はブッダではないんですかという質問に対して今のこの例えば20世紀とかお釈迦様時代から数千年数万年という範囲においてはブッダというのは釈迦しかいません。お釈迦様しかいません。どこ探したってお釈迦様しかいない。よろしいですか。これは日本の仏教と違いますよ。インドの大元の古い形の仏教世界においてはブッダというのは釈迦だけを意味していたわけなんです。ただしこう考えるんですね。諸行無常全てのものは滅びていくという仏教の考えによれば釈迦の教えも滅びます。ブッダのお釈迦様が説いた教えつまり法ですね、法もいずれ滅びます。諸行無常ですから。で滅びたで法が滅びて僧も滅びますね。仏法僧が滅びますね。でこの三河が滅びた段階をもってこれを末法というんですね。もう仏教がおしまいになる。でその後どうなるんだと。もう仏教がこの世から完全になくなっちゃって誰も仏の教えによって涅槃を手に入れる涅槃に到達することができなくなる、つまり悟れなくなるのかという質問に対して時間はサイクルで動いていくからまた時間が経つと次のブッダが現れるんだと。ただしそれは数十億年といった単位で一人現れるんだというんですね。ですからちょうど時間軸を縦にずっとこう線で見ていきますとここにお釈迦様が現れたとしてそれからまた数十億年経つと次のブッダが現れる。ということは逆に過去に遡りますと今のお釈迦様よりも、前にまたそういった何十億という単位の、感覚でブッダが現れてきていたということになります。でこれから先も次々に現れるであろうということで一本の時間軸上に数十億年単位で、一人ずつブッダが現れているというのがこの一番古い仏教ができた頃の世界観なんですね。よろしいですか。後の時代になると、ブッダはもっとたくさんいてもいいだろうということになって、いっぱい今現在もたくさんいるということになりましたがもともとの仏教においてはそんなことは言いません。ブッダというのは数十億年単位に一人ずつ出てくるんです。でその中で我々がよく知っているブッダは誰かというとお釈迦様の次に予約されているブッダです。まだだいぶ待たなくちゃいけないですよね。あと56億何千万年待たないと出てこないんだけどもその次の仏さんの名前を弥勒と言います。ここに書いておりました弥勒さん、弥勒ですね。この弥勒さんは花園大学の本そばの渦政の興隆寺というお寺にこの弥勒菩薩像がありまして、国宝の第1号ですね。非常に美しい姿でおられます。これは今現在まだ将来ブッダになるために準備中の考え中のこうやってどうしようかなブッダになったら何しようかなこういう思いで座っている姿を表した像なんですね。はい、そういうわけで今日は、仏教にとって一番大事なその定義仏法僧この3つが揃っているものを状態を仏教と呼ぶのだということをお伝えいたしました。またもうちょっとだけ先へ行って
って別のテーマへ変わりたいと思います。じゃあ今日はこれで終わります。ごきげんよう。